ヒーローさん、ここですか？そうです。ここ行くんですか？ありえないんですけど。厳しいね。こう来まして、ここなんですけど、あとこの道を50メートル行くという話らしいんですよ。というわけで今日はね、静岡に住んでいる僕の親友の家に来ております。さあ行きますよ、ここ。地獄へのプレリュードでさ、これ。これほんといけるというか。これ無理じゃね？どうなってる？もうすでに。もう道ない？すでに。あ、ここだけか。あ、これ、はい、奥。あ、これ。これ無理やろ。ここだけ？いや、ここだけじゃないけど別に。もう武器壊れました、俺。早速。全然獣道だ。やば！何これ。なんか、怪我してもおかしくない、これは。もうちょっと先行くと崖あるから気をつ崖がある。けて。右手に。とんでもないとこ案内してくれたよ。これは、期待も高まるが。まっすぐまっすぐ。これ、すごい。こっから横崖だり気をつけてね。凶暴な蜂だけおらんきだ。うわ、おる？違う。蜘蛛の巣。池は開けてるの？うわ、アリに噛まれた。痛い。いける。いける、いける、いける、いける。やだ。投げるとこあるこれ。すごいとこやんこれ。ここが秘境ですか？これは秘境です、ヒロさん。減衰してるんだけど、わりかし。これ全部歩けるじゃん、これだって。そうだね、横歩けるね。あれこれ相当減衰してるのかね相当減衰してえ、る。初めて来た俺からしてみても減衰してる感じはするよ。お、もういきなり奥で波紋立った。いきなり落ちたもんに反応しましたね、何かが。さすがに真っ昼間は出んか。だけど相当見えバスいますね。お、出た！おっしゃ！出たやん！出たやん！ほら、ダッチ！生きてた。すごっ！よそ見してた俺。出ましたー。真っ昼12時ですよ今。えらいとこ案内してくれたね。見てこれ、渋い橋すごい。なんかいる。見えます？ほら、なんこれ。あ、お玉か。お玉隠しだ。今ここにほら。ギル違う。バスの違うの。違う、ギルか。バスか。ほら。あって。激アツ今35度ぐらいあるかもしれない。あれなんだあれ。何あれ。これ絶対いいな、こんなアイスクリームでこんなして。これ半身じゃない？これ何これ。半身かな。飛んでるな、でも結構な勢いで。半身じゃねえかもしれない。すげえ綺麗。アイスクリームってあげまでしか見たことないけどさ、そんなことはない。見たこれ。皆さんこれなんて虫？このなんか虹色の、普通に行けました。普通に行けました。これは釣れました。じゃあ、わあわあわあ、
熊でも出てきそうですよ。なんだか。水汚ねえな、こっち。でも、もうこっちに関しては多分もう誰一人として投げてないから、あの辺投げたら、もう、パッカーンってなりますよ。いきますよ。蜂がいっぱいおるな。行くよ、あの辺。お、俺いった。落ちた瞬間ハモいったけどちっちゃかったかもね、持ったやつが。できらんか。ちっちゃいみたいですね、持ったやつが。あの辺に、あと。お、めっちゃおるぞ、魚。お、出た。ほら。すごい。マジか。ちっちゃかったかもね、でも。すごいね。いっぱいおったね、今、魚。もうダッチが落ちパク状態でした、今。ああ、惜しかったね。まあ、ちっちゃかったんだろうね。多分25とかが多分、調子乗って当たってきただけだと思うよ。うわ、出た！おっしゃ！めっちゃ勢いよく出たけど。ちっちゃいやん。いける。いける、いける、いける、いける。やだ。投げるとこあるこれ。すごいとこやんこれ。ここが秘境ですか。これは秘境です、ヒロさん。減衰してるんだけど、わりかし。これ全部歩けるじゃん、これだって。そうだね、横歩けるよ。あれこれ相当減衰してるのかね相当減衰してえ、る。初めて来た俺からしてみても減衰してる感じはするよ。お、もういきなり奥で波紋立った。いきなり落ちたもんに反応しましたね、何かが。さすがに真っ昼間は出んか。だけど相当見えバスいますね。お、出た！おっしゃ！出たやん！出たやん！ほら、ダッチ！来てた。すごっ！よそ見してた俺。出ましたー。真っ昼間12時ですよ今。えらいとこ案内してくれたね。なんかいる。見えます？違う。なんこれ。あ、お玉か。お玉作詞だ。いや、ここだけじゃないけど別に。もう武器壊れました俺、早速。やば！何これ。なんか怪我してもおかしくない。これはもうちょっと先行くと崖あるから気をつけて。崖がある。とんでもないとこ案内してくれたよ。これは期待も高まるが。え？まっすぐまっすぐ。これ？すごい。こっから横崖だり気をつけてね。凶暴な蜂だけおらんきら。うわ、おる？違う。蜘蛛の巣。池は開けてるの？うわ、アリに噛まれた。痛い。今ここにほら。ギルチ、あ、バスの違うの。
バスか。ほら。あって、激アツ今35度ぐらいあるかもしれない。あれなんだあれ。何やろ。何あれ。もう絶対にいいな、こんなアイスクリームでこんなして。これ半妙じゃない？ちゃう？え、これ何これ？半妙かな？飛んでるな、でも結構な勢いで。半妙じゃねえかもしれない。でもすげえ綺麗。アイス店か、マジでしか見たことないけどさ、そんなことはない。見たことこれ。皆さんこれなんて虫？このなんか、虹色の。あ、普通にいけました。普通にいけました。これは釣れました、じゃあ。わあわあわあ。熊でも出てきそうですよ。なんだか。ヒーローさん、ここですか？そうです。ここ行くんですか？ありえないんですけど。厳しいね。こう来まして、ここなんですけど、あとこの道を50メートル行くという話らしいんですよ。というわけで今日はね、静岡に住んでいる僕の親友の家に来ております。さあ行きますよ、ここ。地獄へのプレリュードでさ、これ。これほんといけるっていうか。これ無理じゃね？どうなってる？もうすでに。もう道ない？すでに。あ、ここだけか。あ、これ、はい、奥。あ、これ。これ無理やろ。ここだけ？